それ少し分けてくれる？身もおだらついてるのか？ほらね、半分あげるよね。ありがとう。すごくおいしいね。実は高田の地図を見つけたんだ。鷹が物だって？よし、一緒に行こう。バッタ。冒険の始まりだ。腹いっぱい食べられるタタラナだといいな。この地図、ちゃんと合ってるかな？心配するな。俺に任せろ。ちょっと暗くなってきたね。大丈夫。俺がいるから安心しろ。どっちに行けばいいんだろこっちかな。わからないよ。こっちだ。俺に任せろけ。本当に大丈夫かな？心配するな。高田はもうすぐだな。